どうも鳥山大輔です、えー、今回はですね隣で寝ている両親を起こさないように尾崎豊さんの「十五の夜」を歌っていきたいと思いますそれではどうぞ「落書きの教科書と外ばかり見てる俺超高層ビルの上の空届かない夢を見てる」「やり場のない 気持ちの扉破りたい校舎の裏たばをふかして見つかれば逃げ場もないしゃがんで固まり背を向けながら心の一つも分かり合えない大人たちを睨む。 そして仲間たちは今夜家出の計画を立てるとにかくもう学校や家には帰りたくない自分の存在が何なのかさえわからず震えている十五の夜。 盗んだバイクで走り出す行き先もわからぬまま暗い夜の帳の中へ誰にも縛られたくないと逃げ込んだこの夜に自由になれた気がした十五の夜 何してんのちょっと尾崎をちょっと尾崎をねどうもありがとうございました次の動画でお会いしましょうさようなら